指を筆の参加者どうやって決めたのか教えて、びっくりマーク。指を筆は普通に企画募集で募集しただけ。前回が多分ペコーラの招待というかさ、あれ誘ったから、あれだったから今回は普通に募集しただけだよ。で、16名かな。あ、てかね、マリンがさ、やらないかもって話したやん。代わりの人、決まりました。まだ言わないけど。抽選会の時に発表するけど。マリンは今回、いい解説に、頑張ってもらうということで。一人だけ変わります。ヒント。まあ、ポケモン配信してたね。まあ、誰かは、まあ、想像にお任せしますわ。ペコーラでもすっごいドキドキしてたんだよね。前回がさ、誘ったから、人は集められたけど、今回は募集だったから、誰も来てくれない可能性もあったから、でもめっちゃドキドキした。でも最初自分にチャットをくださいにするか、サーバーの URL をもう貼っちゃうかですっごい悩んで、サーバーの URL 貼った。もうなんか、これで自分にチャット来なかったら悲しいしなと思ってて、サーバーだったら、数日経ってみて人数が集まってればあそこで閉めれるしと思ってサーバーにした。もうベコアラそういうの怖いんだよね。いや、誰か来てくれるのかな、来ないのかなっていう、この気持ちがすごい怖くて。今回のスカイレットバイオレットをさ、配信でやってない人とかもいたしさ、ペコアラさ、おかゆ先輩にまた声かけようとかって思ってたんだけど、おかゆ先輩が配信してなくて、わ、今回やらないんだろうなと思ってたから声かけれずにいて、企画募集してたら入ってきてくれて、うわ、神と思って、真っ先に来てくれて、神、ありがとうございますって。マリンの代わりに出てくれる人のヒントをもうちょい欲しい。スタータウンさん。分かっちゃうかな、さすがにこれ。答えやんで、ね。なんてもうわかんないもん。どうすりゃいいかわかんねえ。どんなヒントわかんないよ。いや、ヒントわからんわ。いや、わかんないけどね。ペコーラのこのヒントは外れてるかもしれないからわかんないけどね。完全に言ってますよって。もうヒントって、だってヒントの出し方むずくね。だってそれ、ソラ先輩だってスターのアクセサリーついてるし、別にスターのだけでね、変わらんやろ。わかんないよ。そういうことよ。しかもスター団とかかもしれないし、もうそこはもうわかんねえべよ、だから。他に誰がいんねんで。まあまあ、お楽しみにしていただけたらなとは思いますね。ごまかすの下手すぎやろで。まあわかんないけどね。オペコーラは全然わかんないけどね。もう少し嘘つくことを覚えてもろって。